ステップ1は授業のテーマをノートの左に大きく書く。見返すときに便利になるんだ。今回のテーマは疑問詞 Y。 先生、 Y って発音なのになんで W も H もつくの？確かに先生もわからないよ。 Y！ ねえ先生、 Y の意味ってなんでだっけ？ That's right！ Y の意味はなんでとかどうしてなんです？じゃあなんでと思ったら叫ぶよ Y。 これだけなんで簡単。でもなんで何々しないのの時は Why not まで言おう。ステップ2は重要な点と間違いやすい点を色分け。先生の重要な点は青、間違いやすい部分は赤のバツで目立つように強調。青と赤か、リトマス紙みたいだ。今は理科の授業じゃないよ。なんで違う教科を強化する？ Why！ ねえ先生、先生になったのはなんでなんです？ That's an interesting question。ラップで覚える中学歴史、 YouTube メンバーシップにて視聴可能。重要事項を除いた暗記用ラップの再生リストも、成績アップの声多数、追加特典もたくさん。チャンネルトップページのメンバーになるをクリック。